おはようございます。ガチンコマッチョクラブにお越しくださいましてありがとうございます。今回はですね、ミスター M さんなりのこう太らない食べ方というものをね、紹介していただきました。なんか筋トレの前後に食べるといいらしいですよね。で、私もね、太らない食べ方すごく興味があって見てたんですけども、あのポテトチップスとかね、ピザポテトとか、それからカップラーメンとかね、好きなんですよね。こういうのって実際すごく体のバランス壊しそうで、で太りそうじゃないですか。で、あとカレーパンとかですね、パンって結構、菓子パンってカロリー高いんですよね。一つで360キロカロリーとかで、だいたい菓子パンって2つとか3つか食べちゃうんで、もう1000キロカロリーとかすぐ超えちゃうんですよね。で、こんな食べ方したら痩せないのかなと思っちゃうんですけども、こういった食品に関してこのカテゴリーは気をつけろみたいな食品ってありますかね。まあ分かっている部分があるんですけども、一応ね、ミスター M さんが意識しているものとか、もう本当に我慢しないといけないんだけども、ついつい食べちゃうものとか、ぶっちゃけなんかあったら教えてもらいたいなと思うんですけども、今回ね、元ホームレスが知る究極の太らない食べ方という Q&A の動画を見て、新しい疑問質問が出ちゃったんで、すいません、回答の方よろしくお願いします。ではですね、5月の対談ですね、こちらの方も進めていきたいんですけども、時間的にはどのぐらいがいいですかね。10時とか11時とかね、夜中の12時とかこの辺ですかね。まあ私ね、ミスター M さんの動画のアップロードの時間をタイミングを見ると、もしかしたら深夜2時とか3時とかこの時間を希望されてるのかなと思っちゃうんですけども、まあできればね、私もいろいろと考えるところがありまして、日付を超えないぐらいの時間を選んでいただきたいんですけども、30分ぐらい、いかがでしょうか。よろしくお願いします。それでは失礼します。